元日本代表 DF 田中マルクス・トゥーリオ氏、ビヨン11が5日、自身の YouTube チャンネル、トゥーリオテレビを更新。スペイン1部レアルソシエダードで活躍する日本代表 MF 久保建英、21の現状と今後について語った。トゥーリオ氏はカタール W 杯で不完全燃焼に終わった久保について、W 杯で決していいパフォーマンスを見せたわけじゃない。久保君はボールを持って試合のリズムを作っていく選手なのに、逆の立場になって相手のリズムを潰す、守備で頑張らなきゃいけない役割を果たしていた。自分の得意とするプレーに集中できなかった。それは日本代表の戦いがあっての自分の役割。不満は不満でしょうね。気持ちよく W 杯ができたわけじゃない、と指摘する。また、現在のレアルソシエダードでの活躍には、W 杯の経験を生かして自分のチームでどうしても活躍するという気持ちがあって、こういう活躍ができるようになってきた。最近を見ていると大人のプレーになってきた。簡単にボールを取られない。積極的なプレーができるようになる。時にはリスクを負ってパスをする。いろんな経験をして、大人のサッカーにちょっとずつ変わってきた、と高く評価した。さらに、トゥーリオ氏は一部で伝えられているレアル・マドリード復帰についても言及し、この間のチャンピオンズリーグのレアル対リバプールの試合を見たけど、久保君をあの舞台に立たせればどうなるのか。モドリッチ、ビニシウス、ロドリゴのところに入れたらどうなのかなと考えると、まだ力不足。そこまでに至っていない、とジャッジした。その上で、レアル、マドリードに買い戻そうと考えさせるプレーをしてくれているんであれば、本当に誇らしいこと。引き続き頑張って活躍してくれないと、そういった話も出てこない。これからもコンスタントにチームの勝利に貢献できるような選手になってくれると、もしかして、レアルマドリードで、モドリッチの代わりに久保君が出場するかもしれない、とさらなる成長に期待を寄せていた。